まもなく高野です。右側のドアが開きます。ドア機のお客様ご注意ください。4分くるわけだよな。
まもなく今塚滝をです左側のドアが開きます。ドア付近のお客様ご注意ください。なお今塚滝駅発車時刻は12時46分です。今塚滝駅発車の時刻は12時46分です。お乗り遅れのございませんようご注意ください。また降りる際には貴重品等は身につけてお降りください。ご乗車ありがとうございました。今塚滝です。左側のドアが開きます。
見たら分かる。